尾張野沙織が4日、ツイッターを更新し、昨年末に第一子を出産したことを明かした。具体的な日にちや性別は明かしていない。ツイッターには、年の瀬に無事第一子が誕生し、2018年を新しい家族と共に迎えることができましたと年末に出産したと報告。やっと会えた。小さな命は本当に愛おしくて、ポロポロと涙が溢れてきました。ずっと支えてくれた旦那さんと、私たちの元へ来てくれた子供に、感謝の気持ちでいっぱいですとつぶやき、赤ちゃんの手を握る写真をアップした。沙織は2017年1月に、俳優の池田大との結婚を発表。8月には妊娠を報告していた。年末には処女小説双子が直木賞候補にノミネートされ話題を呼んだ。